日本史チャンネル、今日は延暦寺の僧兵の話です。で、実は私、僧兵というのは身分が低いと思っていたんですね。ところが先週、研究者と学ぶ日本史で立命館大学講師の畑野祐介先生に日本史の授業をしてもらっている時、僧兵というのは下級貴族やという話を聞きました。え、僧兵って貴族なんか。延暦寺や興福寺の僧夫というのは3段階に分かれているんだそうです。学僚と修徒と用人。このうち学僚というのは摂関家のような上級貴族の子供たちがなる。で、その次の修徒、同修というのは下級貴族とか武士団の出身の人がなるんですって。つまり修徒というのは貴族ですね。武士団というのも清和源氏や桓武平氏は軍事貴族と言われてますから、貴族のピラミッドでいうと下の方ですけども一様貴族、またはそれに準ずる階層の出身なんや。で、そういう同種の中で武装化したのが山法師僧兵という。当然僧兵というとこの花頭という頭を包む布で顔を隠すという、これが印象的ですけど、どうしてこの花頭姿になるのかというと、話し合うときに誰かわからないようにする。声色もね、変えて喋るんですね。そうすると誰かわからない、匿名性が確保される。で、そういう話し合いの結果、朝廷にちょっと文句言いに行こうか、ごうそしようかということが決まると、みんなで押しかけていく。これがごうそ。院政期に始まって白川上皇が鴨川の水と凄毒のサイコロの目と叡山の山法師は思い通りにならんと嘆いたという、その僧兵です。僧兵についての詳しい話は畑野祐介先生の研究者と学ぶ日本史の動画を見てもらうとして、授業を聞いながらふと思ったんですけど、僧兵が下級貴族または軍事貴族、武士団の出身ということは、弁慶もそういう階層の出身かと。そうすると源義経と武蔵坊弁慶って身分案外近いんとちゃうんかと。私うっかり義経は清和源氏の御曹司で、弁慶はそれに使える従者ぐらいやと思ってましたが、身分案外近いかもしれんなと思って、ここからあとは畑野先生の授業を離れて源義経と武蔵坊弁慶の系図を作ってみました。源義経、父は源義朝、母は時は御前です。で、源義朝、平治の乱のどさくさの樹木で、最終的に14位下に上がってますが、保元の乱の頃は15位下野守でした。15位下野守というと、貴族のピラミッドとしては一番下の方に当たります。で、母親の時は御前、この人は貴族でも何でもなくて、朝廷に仕える増子目でした。で、源義朝の側室になった。ところで、時は午前、源義朝と死に分かれて不幸な目に遭ったような気がしますけど、実は時は午前、その後少子家の一条長成と再婚しています。で、牛若丸は一条長成の養子という形になって、で、子供寺にいた時は源義経は、源義朝の子供ということもあるけど、とりあえず少子家の貴族、一条長成の養子という身分で鎌倉にいたんです。その後源義経、奥州の平泉へ移っていきますが、どういうルートで奥州平泉へ向かうかというと、一条長成の系統がこういうふうにつながっていて、ここに藤原の秀衡が出てくるんです。ちなみに平治の乱というのは藤原の信頼が首謀者で、源義朝を使って新税を排除しようとするんですが、貴族社会でも首謀者は藤原信頼で、源義朝は信頼に付き従っただけだというふうに考えられていたので、義朝の子供たちは源頼朝もそうやし、義経もそうやし、義朝の側室の時は御前もちゃんと次の再婚先を見つけてあげてるんですね。では次に武蔵坊弁慶の系図へ行きます。武蔵坊弁慶というのは実在の人物かどうかっていうのがね、
怪しくって、まあ、いろんな人のね、イメージを合成して作ったんではないかという説もある。ウィキペディアを見てみると、武蔵坊弁慶というのは、義経弁慶物語では、熊の別当が二位大納言の姫を強奪して産ませたと書いてある。そうすると、武蔵坊弁慶の父親は熊野の別当で、母親の父は二位の大納言ということになる。武蔵坊弁慶のこの出自と源義経の出自を比べてみると、母親の身分は武蔵坊弁慶の方がずっと上です。時和さんというのは平民で義朝の側室です。弁慶の母親は二位大納言の姫です。二位大納言というと、上級貴族の下の方か中級貴族の上の方です。熊野の別当というのも、私あんまり詳しくないんだけど、こういう貴族社会に。源義朝より下ということはないのではないかと思うんですけどね。どんなもんでしょうね。そうすると、弁慶と牛若丸を比べてみると、母親においては弁慶の方がずっと上。父親はちょぼちょぼということになる。そうすると、出自としては弁慶の方が上かなと。源義経と武蔵坊弁慶の父親と母親を貴族社会のピラミッドに当てはめるとこういうふうになります。源義経の父、義朝というのは最終的に重視家ですから、中級貴族の下の方か下級貴族の上の方。この辺り。で、軍事貴族。武芸担当の貴族。で、母親の時和御前は、これはもう貴族社会の中に全く入らない。ここに出てきます。一方、弁慶の場合、母親は二位大納言の娘ですから、上級貴族の下の方か中級貴族の上の方に当たります。で、父親の熊野別当というのが、これどこに位置づけるか難しいんだけど、下級貴族にはなるのんじゃないかなと思うので、一応ここに置いてみました。そうすると、弁慶の父母がここで、義経の父母がここだから、弁慶の方が牛若丸より出自は上かなということになりますね。まあ、もっともね、五条大橋で戦って、弁慶、牛若丸に負けちゃったからね、強いものに従おうというのでいいと思うんですけど、それから五条大橋というのはね、当時なかったらしいよ。あれは明治以降の物語の中で、五条の橋の上で弁慶と牛若丸が戦ったということになってるでね、うん。五条大橋の上で弁慶と牛若丸が出会ったということは全くのフィクションです。